おはようございます。今日は7月18日の日曜の朝ですね。はい、これやっぱり雨降っちゃうと出れなくなるんで、畳出そうかなと思ったんですけど、畳が水吸ってクソ重たいということで、無理くりどかして、もう砂利だけ詰めちゃおうかなって感じですね。砂利詰めてどかして、砂利詰めてどかして、もう畳撤去していかないとシャレにならんすね。で、まあある程度晴れが続いて水が抜けてからにします。で、あとこやつしこたま塩ぶっかけたけど、まあまあ枯れる気配ゼロっすね。なんで、まあ、ちょっと今日はパソコンとこうバッテリーの充電ですね。そこと、あと動画のアップロードですかね。一応貯めたギガが20、繰り越しプランで20ギガぐらいスキー場バイトの時から貯めたんで、でそのギガを全部使う、動画をアップロードすることに使って、ギガを使い終わって、制限かかったらちょっとプラン変えないとこっちも効率悪いんで、まあそんな感じの動きです。今日は何もやんないっす。ちょっと暇があったら中の片付けとゴミ、燃えるゴミをまとめて月曜持っていけるようにしようかなぐらいっすね。はい。